キーワードは団結力、スパイエアレイホン。これは昨年のスパイエア夏フェス参加数。ボーカル池が声帯を痛め、ツアー全公演休止、夏フェスも不参加となった。そんなどん底から4ヶ月後、もう一度デビューするつもりで頑張ろうと全員で富士山に登った。この富士登山でメンバーの団結力を高め、日本一になることを誓った彼ら。今年の夏フェスには多数出演、リベンジをかける彼らに注目。以上、2015年夏フェス大注目アーティスト3組でした。ということで、スパイエアの皆さん、グッドモーニングアメリカの皆さんにお越しいただきます。よろしくお願いいたします。ではまずスパイエアの皆さん、映像にもありましたけども、はい、日本一になりたくて、はい、富士登山にチャレンジされたということなんですけども、はいね、やはり団結力高まりましたか。そうですね、山ではいろいろありましたね。ありましたね。教えてくれましたね、山がいろいろ。本当に、やっぱりすごい大変で、山登りっていうものはもう帰りね、特に俺のこのドラムのケータなんかの、いやもう本当死にそうだったよ。はい、本当にもう本当に死ぬかと思うぐらい大変だって、うん、ただそんな時ね、はい、このボーカルの息がペットボトルの水がもうこんなちょっとしかなかったんですよ。ほんとちょっとだ、あれちょっとしかなかったんですけど、うん、これ飲めよっつって全部くれたんですよ、俺らにくれたんですよ。その時バンドの団結力を、はい、感じましたね。高まりましたか。ただただですよ、ただね、この後ろの目の黒い人ですよ。これですよ、この人池がその水を俺らにくれてる時に、はい、自分のバックパックのサイドに池よりも3倍ぐらい残ってる水をくっつけてたんです。で、欲しそうに見たんですけど、もいけんさん、俺お水持ってないよってずっと言ってるんですけど、嘘ついちゃったんです。お前横入ってるから、もうそこ入ってるから。俺もね、自分の水を渡す時にすごい、はい、もみけんちょっと残って俺より多いじゃんみたいな気になってて、最終的に一人で降りちゃったんですよね。そう、俺ら置いて降りちゃったんで、はい、結局本当に人間性出ますよね、やっぱ山登り、ね、結果的に団結力が高まったということで、高まりましたね、高まったということでいいですよね。それではその団結力を生かしてスタンバイの方お願いいたします。今日はよろしくお願いします。お願いします。